以前 YouTube のコメント欄で幸せ右脳自身の体験談をというリクエストをいただきました。正直そこに興味を持ってもらえるなんて意外だったんですが、今回はお話ししてみたいと思います。エピソードはちょうどネドジュンさんが思考が消えた2016年頃まで遡ります。当時の私はうつを患うほど混乱し苦しい日々を送っていました。そんな状態に風穴を開けてくれたのはスポーツジムでのエアロビクスやダンスでした。なぜかわからないけど、ダンスをしている時だけ苦しみから解放される。そのメカニズムが分かったきっかけは、ヨガの講座を受けた時に出会った4000年前のインドのバガバットギーターです。思考はあなたではない。当時の私にはこれが何を意味するのか全く理解できませんでした。でもどうやら苦しみの原因は思考にあるらしい。そこから毎日朝晩ヨガをしながらの瞑想が習慣となりました。そこから1、2年してある不思議なことが何度か起こりました。それは自然豊かな場所をお散歩しているとき、恍惚とした至福感に包まれるのです。脳内麻薬のようなものがドバドバ出てきている。そう感じました。そしてそれは幼い頃よくぼーっとしてはいけないと怒られた、そのぼーっとしている感覚に近かった。当時はそれがどういう意味なのかはわかりませんでした。今から思えばプチワンネス的な出来事だったのかもしれません。そして覚醒した人がよく言う戻ってきた感覚。これはおそらくすべての人が幼い頃経験している感覚なのでしょう。そしてこれはあくまで私の憶測なのですが、このようなフラッシュ体験のようなことは思考のループ状態から急激に思考が減り、急激に意識が変わった時に起こる。落差が激しい時に起こる現象などではないかと思っています。このように数年かけて少しずつ苦しい状態から心地のいい毎日へと変わっていきました。そして2024年の春頃、ネドジュンさんを知りました。衝撃が走りました。覚醒や悟り関係の情報でこんなにわかりやすく、しかもシンプルな実践方法を教えてくれるものはなかったからです。今までよくわからなかったことがスルスルと紐解けていきました。そして自分が実践してきた体感と同じだと感じました。この情報を多くの人に届けたら世界は変わるかもしれない。動画作成のノウハウゼロの私がそんな突き動かされる衝動でこのチャンネルを立ち上げました。多くの方がネドジュンさんの周りにトルネードのように集まってくるのは、おそらく彼女の情報と同じものを潜在的に自己の中で感じているからなのだと思うのです。多くの人が準備ができていた。そして世界中で目覚めの過程が始まっている。ネドジュンさんのメソッドを実践し、意識がさらに深く変化する体感がありました。そして2025年の1月1日、思考が消え、至福感に包まれた感覚へと変わりました。ただ残念なことに、それは持続せず、また思考が戻ってきてしまいました。ただ、いつでもあの感覚に戻れるようになった。その戻る感覚が分かっていれば、たとえ思考が出てきても
大丈夫なのではないかと感じています。思考が消えていなくてもすぐ戻れる。そうすると直感も受け取りやすくなり、直感から受け取った情報だけをこのチャンネルでご紹介するようにしています。以前苦しかった頃、何度もこんなイメージを感じました。それは暗いトンネルの中にいて、でもずっとずっと先に光が見える。あの先の光の世界に出たい。今目の前にある世界は柔らかで優しく、以前暗く感じた近所の何気ない風景が輝いているように感じるようになりました。早くあんな世界に行きたいという思いはなくなりました。ただ、今の望みは何だろうと考えたとき、以前の私のように暗く苦しい状態の方の一人でも多くの方に、穏やかな優しい世界に戻る感覚を、ホームに戻る感覚をお伝えしたい。そう思うのです。